じめまして、泡立てふえです。あなたの30秒いただきます。昔は元プロ、今は給食、最近のニュースは自己破産。どんな配信しているの？動画は料理、配信は雑談。ねえ、ゲーミング入れ歯作るんだったらさ、点滅とウェーブどっちにしようか。配信ないとき何してる？月に400時間以上労働してます。はい。どんな人に届けたい？そこの疲れ切ったあなた。友人の結婚の幸せに、リア充同僚のきらめきに、ホワイト企業の友人に打ちのめされたそんなあなた。上を見ないで横を見て、そこにいなけりゃ下を見て、見上げているよ、私がいるよ。辛くなったらうちに来な。全く中身のないお話へね、私と時間を潰しませんか？お待ちしてます。